2018年6月15日21時映画、忍者バットマンの監督、水純平、右と脚本家、中島和樹にインタビュー。バットマン&ア、LL レレーティドキャラクターズ&エレメントアートレードマークスオブ&C、DC コミックス。C、ワーナーブロス、ジャパン LLC バットマンとジョーカーが、日本の戦国時代で過激なバトルを展開する。スタイリッシュな映像と奇想天外なストーリーで、海外でも絶賛を浴びている映画、忍者バットマン、公開中。本作を生み出したのは、劇団新感線の作家として活躍する脚本家、中島和樹と、巷で話題のテレビアニメ、ポプテピピックを制作した神風動画の代表であり本作の監督、水純平。今回はその、ポプテピとコラボしてしまった、ポプコバットマンと、ピピミジョーカーと共に、映画の制作秘話を直撃インタビュー。プロット&キャラデザ段階で本国の DC コミックスも素晴らしいと絶賛。ヒーローやヴィランが戦国時代にタイムスリップする発想はどこから生まれたのでしょうか。中島、お話をいただいた時は忍者バットマンというタイトルのみ決まっている状態でした。だったら戦国時代に行ったジョーカーたちをバットマンが止める話がいいんじゃないかと言ったんです。水さん、キャラクターデザインの岡崎武史さんとの最初の打ち合わせの時ですね。はじめましての顔合わせで、ほぼほぼプロットができた感じ。岡崎さんの書かれた、第六天魔王、ジョーカーとか、戦国風のイラストもかっこよくて、これはいける。と思いました。僕ら三人とも面白がる方向が一緒だったので、打ち合わせはテンションが上がる一方で、